会津高原、お出口、会津高原、お出口でございます。お出口は左側です。動画のご視聴ありがとうございます。旅する着物男子バオシンです。この動画にコメント高評価、そしてチャンネル登録お願いします。さて、現在地は会津高原尾瀬口駅と言いまして、ちょうどそのホームに僕はいるんですが、野岩鉄道と会津鉄道のちょうど境界駅にあたる駅なんです。向かってこちら側が会津鉄道会津線、そしてこちら側が野岩鉄道会津鬼怒川線になります。見てください、周り本当に真っ白です。雪の世界、銀世界になってます。予報を確認してきたんですけれども、まさかこれほどの雪が降っているとは思いもしませんでした。さて、今回の旅行シリーズ、名付けて会津編とでも言いましょうか。で、なぜまた会津へ足を運んだのかと言いますと、3ヶ月ぐらい前に SL バネス物語に乗りたいなと思いまして、その旅行を終えた時に会津鉄道さんの時刻表を入手したんですね。このパンフレットに料理の美味しいお店、いろいろと面白い情報がありまして、今回は奥会津をテーマに旅行してみようかなと思って、この雪の中なんですけども来てみたわけです。ここから始まる旅行というのは、奥会津にですね、ユニークな麺料理を2つ見つけましたんで、実際に食べて皆さんに見ていただいて楽しんでいただこうと思いますんで、最後まで見てください。というわけで、今回の旅も始めていきたいと思います。メガネ持っちゃったから。最初のお店、こちらになります。会津高原プラザ、憩いの家さん。こちらのお店なんですけれども、食事もできますし、お土産も買えます。会津バスの乗車券も買えますし、さらに観光案内までしてくださるという、至れり尽くせりという場所なんですね。こちらの憩いの家さんで出している、三種合体麺という、うどんと蕎麦とラーメンが、同じ丼の中に入っている麺があるらしいんで、いただきたいなと思います。
会津高原憩いの家さんの3種合体麺を焼きました。とっても美味しかったです。というわけで次の僕会津のユニークな麺料理探しに行きましょう。次は七ヶ岳登山口、七ヶ岳登山口です。まもなく会津田島終点でございます。それが地域右側です。では後ろを休憩いたします。閉まるようにご注意ください。会津田島駅やってきました。この2階にレストランボーノというお店があります。ここにもまたユニークなラーメンがあるらしいので早速食べに行きたいと思います。今回の動画はどうでしたか？ぜひコメント、高評価、チャンネル登録お願いします。最後まで見ていただいてありがとうございました。